皆さんの国の食べ物の中には、外国人から苦手だと言われる食べ物がありますか？本文に登場した納豆と梅干し。居酒屋メニューにあった塩辛は、外国人から食べられない苦手という声がよく聞かれる日本の食べ物です。もちろん好みは人それぞれですし、食べられるものも食べられないものも人によって様々です。機会があれば、試してみてください。納豆は大豆を発酵させて作った食品で、独特の匂いと、糸を引く粘りがあります。日本の朝食のメニューとして一般的な食品ですが、日本人でも、納豆が苦手な人は多いです。特に、関西の人は、関東の人と比べると、あまり納豆を食べません。外国人が苦手な日本の食べ物の典型として考えられているので、外国人が納豆が好きというと、感心したり驚いたりする日本人もいるでしょう。梅干しは梅の実を塩漬けにして作った食品で、非常に酸っぱいのが特徴です。おにぎり、お弁当、お茶漬けなどに使われ、健康食品としても人気がありますが、その酸っぱさのため、苦手という人もいます。塩辛は、イカなど魚介類の身を内臓と合わせて刻み、塩漬けにして発酵させて作ります。ご飯に乗せて食べたり、お酒のつまみとして食べたりします。塩辛が嫌いな外国人からは、味がしょっぱすぎる見た目が気持ち悪い内臓というだけで無理などの感想が聞かれます。皆さんの国の食べ物の中には、外国人から苦手だと言われる食べ物がありますか？本文に登場した納豆と梅干し。居酒屋メニューにあった塩辛は、外国人から食べられない苦手という声がよく聞かれる日本の食べ物です。もちろん好みは人それぞれですし、食べられるものも食べられないものも人によって様々です。機会があれば、試してみてください。納豆は大豆を発酵させて作った食品で、独特の匂いと、糸を引く粘りがあります。日本の朝食のメニューとして一般的な食品ですが、日本人でも、納豆が苦手な人は多いです。特に、関西の人は、関東の人と比べると、あまり納豆を食べません。外国人が苦手な日本の食べ物の典型として考えられているので、外国人が納豆が好きというと、感心したり驚いたりする日本人もいるでしょう。梅干しは梅の実を塩漬けにして作った食品で、非常に酸っぱいのが特徴です。おにぎり、お弁当、お茶漬けなどに使われ、健康食品としても人気がありますが、その酸っぱさのため、苦手という人もいます。塩辛は、イカなど魚介類の身を内臓と合わせて刻み、塩漬けにして発酵させて作ります。ご飯に乗せて食べたり、お酒のつまみとして食べたりします。塩辛が嫌いな外国人からは、味がしょっぱすぎる見た目が気持ち悪い内臓というだけで無理などの感想が聞かれます。